今日は、DPF の洗浄と水素クリーニングを同時にやらせていただきまして、あとカットクリーナーですね、燃料のラインの洗浄するクリーナーの方も入れて、今ここにある補正値、インジェクションの補正値やなんかのこういった数字の方がどんなになるかを見ていきたいと思いますので、よろしくお願いします。ここに DPF があるんですけど、それのエンジン側のこう入ってるお札を取るところがあるんですよ。ここのホースからクリーナーを入れてっていう形で作業になります。今これからこのホースを外します。準備します。グッドワン近森と申します。よろしくお願いします。日本の総代理をやっております。グッドワン北海道株式会社の武田です。紋別を拠点にあちこち回ってます。よろしくお願いします。あ、新島に吉田です。よろしくお願いします。いつもやってますよね。グッドワンのグッドワンの近森と申します。よろしくお願いします。はい、全国車自体に大気圧センサーがあるんで、はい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 、でそれを、まあ、どこでもいいわけですね、大気圧は。全部これは、排気量は1万3000ですね。1万 3000cc なので、4.5 リッターを使いましょう。はい。ラッキングが2.5本ですね。こちらはドイツの ERC というメーカーの商品となります。この商品は DPF のアッシュクリーナーとなります。DPF の中に堆積したアッシュを、分解して溶かします。そしてその後このフラッシング剤で、押し流す、流し出すというふうになります。では今から作業の方していきます。このクリーナーは非常に揮発性が高いので、DPF の中に入った際に揮発性が高いゆえにもう全て隅々まで浸透していきます。ですので性能としては他にない商品だと思います。エンジンかけます。購入完了しましたんで、また時間を置きます。今クリーナーを全部投入しました。こ
これで大体10分から15分、時間を置きます。その間にクリーナーがオイルワッシュを分解してくれます。そうですね、これがコンプレッサーですね。マスターの使ってます。俺はグッドワン北海道でしょ。グッドワン北海道グループでみんな、統一してる感じで。本当ね、すごいですよ。もう日本ナンバーワンなんで。自分にカメラ向いたら飲み物。カット。カット。2年ちょっと前。電話が来ました。電話来て。酔っ払ってね、電話します。北海道やりたいんだけども。東京は言ってました。俺はやる。これ絶対やるっていうふうに言ってましたね。あ、はい。カットっつってでしょ。今から、エンジンをかけて、中の、もう DPS の中のオイルワッシュがもう分解されてる頃なので、それをさらに排出する作業になります。エンジンかけるだけです。こっち回せたらいいですね。動いてからで。はい、それで染み込むのを待って、その後強制燃焼をかけます。で、その時に2台で1500、1500で3000投入しますんで。俺も入れる？5000入れますか？DPF の強制再生中に同時に水素のエンジンクリーニングも実施いたします。今回2台連結しまして2台で1台にで合計3000で施工させていただきます。フラッシング剤入れてそれが中に浸透している状態で熱をかけてやると足が取れるっていう仕組みになってるんで今こうやって取れてる形です。燃料に添加するシステムクリーナーになります。これで水素で取れないインジェクションの内側、噴射ポンプの内側とかの燃料のないようにきれいにするものを入れます。完了です。
これが170ぐらいまで落とすようにアイドリングでこのまま置いておきます。はい、そうしないとカーズが正常に出ない。これでまたエンジンかけて今までのあった数字を見直してみるってことですね。ここの数字が6気筒目の数字があっただけでも6気筒目がマイナスなんもなく、どうも近森です。あ、よろしくお願いします。ありがとうございました。6キロですもんね。はい、全然範囲に入ってるってことですね。問題、はい、うん、問題ないってことです、うん、これをですね、だいたい、まあ、年に1回ぐらい入れてもらえればですね、非常に機嫌よく走れます、うん、基本燃料タンクの中にどうしてもその沈殿物とかが溜まります、うんうんうん、この沈殿物が燃料ホース侵入してきて、だんだんそのインジェクターの中に詰まってきます、うんうん、じゃあその燃料補正値っていうものがずれてきます、うん、数字の1個だけでかかってるんですね、はい、でこれはもうその全てを洗浄してくれます、速攻性が、うん、でインジェクターが綺麗だと DPF の詰まりも抑えられます。まあ大体僕は1年でいくと思ってますけど、そうですね、一応メーカーとしては3年に1回はこの DPF は洗浄っていうのをやってるんで、うんうん、まあ、なんか畑屋さんのやつはやっぱ詰まってますね、ダンプ、みんな困ってます、うんうん、うちの牛屋さんのダンプって畑でプンプン吹かすからそんな詰まってないんですけど、うんうんうん、畑屋さんは、うん、ちょっと尿素詰まりますよね。詰まる、うん、尿素はこのクリーニングでも取れます。おそう、はい、DPF と尿素 HCR はこれで取れます。うん、でもし仮に DPF フィルターと尿素 HCR 両方集まって交換の場合200万ぐらいします。でそのノックスセンサーとか温度センサーとかがこのラインについてるんですけど、もう詰まる原因はススです。でススをやっぱりこう頻繁とかしてですね、定期で掃除してあげると、うん、まあ、全部きれいになるんで、うん、今日カーボンクリーニング、インジェクタークリーニング、 DPF なのでもう最高峰のクリーニングやってるんで、うん、これを本当に修理工場さんでやってしまったら多分何十万ぐらいかかる作業ですね。13万14万ぐらいか、うん、ということで、どうもありがとうございました。ありがとうございます。お疲れ様でした。俺の話いいっすね。これ本当に良くない。来たってしゃあない人って。